もうこういうハプニングも結構、あれだけリクエストって、あ、そうなの？雨、水の景色とか、あるいは満潮時間とか今日あったんで、雨が多かったから。あそこまでのはなかなか。ちょっと待ってくださいよ、ちょっと待ってくださいよ。もうちょっと大雨が降ったら、避けても避けてもあかんってこと？広島での。選手がもう泣き倒してるんですね、本当に。ということはギリギリで言っちゃったわけですね、川の増量が。はい、足もね、結局最後まで出しましたよね。これはね、やっぱり皆さんのね、日頃の行いとね、やっぱり会社の姿勢だと思いますね。素晴らしい、確かにね。はい。皆さん、今、前のお父さんが暗闇で顔を合わせてます。僕山田自身がね、